はい、今洗顔してスキンケアしてカラコンまでつけてきました。リップクリーム、はい、下地こちらです。なんかここに大きなニキビができました。メガネのかけすぎですかね。はい、今日はこちらのクッションを使います。今日ちょっとナチュラルにしたいのでブラシで薄めにのせていきます。肌も荒れてるしね。またティッシュオフ。はい、眉毛はこのフーミーのアイブロウパウダーとロージーロザのブラシで作っていきます。眉マスカラ、もう急ぎの時はだいたい眉毛のペンシルは使わずにパウダーと眉マスカラだけにしてます。まあもともとね毛があるので眉毛はね結構楽です。はい、今日のアイシャドウこちら、はやっぱり綺麗だ。これね、本当適当にのせてもすごい綺麗だし、こう張り付き感がないというか、こうふわふわっと広がってくれます。指でのせるとね、もっとこうしっかり発色するんですけど、今日はブラシで十分。そしたら細めのブラシでこの濃いめのカラー。でこのオレンジラメを筆の先端に取って目の下に入れます。じゃん、今日はリキッドを使います。これね、分かりづらいんだけどちょっとラメが入ってるんですよね。だからこうラメ系のメイクした時にめちゃめちゃ合います。しかも擦れに強い。んで今日はしっかりまつげを上げます。マスカラもブラウン系。このマスカラね、ちょっと赤みがあるのでこのアイラインと合うかなと思って、今日はブラウン、まあ全体的にブラウンですね今日のメイクは。
目尻の方だけね若干の束感を作りました。はい、チークもブラウン系使います。セザンヌのナチュラルチーク N18 番。はい、ちょっと最後にこれで締めていきます。で、指でなんか適当なスポンジでまず外側で内側、そしたらめちゃめちゃお気に入りのリップ、こんな感じのほんと絶妙なカラーで、これ結構ねあのチュルンとした、チュルンというかこう乾燥しない仕上がりなんだけど落ちづらいで、意外とねナチュラルに仕上がるので今使ってるリップの中で一番お気に入りです。ほらこんな感じで残ります。でほんのちょっとだけこのグロス、これね塗ると若干スースーします。今日はねあんまり寒くないからこのサラッとしたスーカート、スニーカーって言おうとしたスカートとこのブラウンのパーカーを着ようと思います。相変わらず紐が長い、うん、オッケー。秋っぽい感じだけど今日はね結構歩くので、まあ、こんな感じでいいでしょう。はい、髪の毛はこのトリートメントをちょっとつけてまとめただけです。はい、ってな感じで行ってきます。I disagree. I wake up and live my dream. Someday soon, I'm gonna make